ます。今日は、ハイエッジの修理が終わったところでした。メインで悪かったのはこれの操作基板ということになりますかね。それに付随して、こっち側の分も悪かったようなので、これで動くようになりました。はい。ちょっと手間がかかりました。終わります。